こんにちは、マシーです。今日もガサガサ冒険記間違えた今日も琵琶湖ガサガサ冒険記間違えた今日も琵琶湖ガサガサ探検記やっていこうと思います。よろしくお願いします。あ、ん？カメだよね。カメ？あ、石亀か。あ、石亀だ。メスですね。大きい個体。え、尻尾長、オスかもしれない。すごい甲羅の反りがすごいな。グインってなってる。グインってこっちもグインってなってる。すごい石亀いますね。あ、いる。あ、取れた。あ、おいかか。あ、取れたね。きれいきれい。やっと魚一匹見つけた。コイはいたけど、コイ以外が全然いなかったからな。よかった。ちょっと深いな。深いぞ。深いぞ。まず気をつけろ。気をつけろ。あ、石神がいる。ここに石神いるけど、ちょっと今取ってる場合じゃねえわ。危ねえ、ここ。あー、でもあそこに草亀いる。ちょっと待って、草亀は取りたい。石亀がいる隣に草亀がいるのはちょっと僕は好きじゃないんです。取れるかな。ほっ、よいしょ、いい、オッケー。はい、でっかい。あー、ついに出たいるー。さあ、下流になればなるほどやっぱり増えていく傾向はあるかなと思うんですけど。はい、いましたね、ミシシッピアカミガメ。オスだね。いや、やっぱり出たか。すぐもう一匹発見しました。大きい。お、原色個体だ。変色だよな。うん、色違い来ました。ポケモンでいうとこの色違い。ミシシッピアカミガメの変色体、まあ、全然ポケモンの色違いみたいなそんな確率じゃないんですけどね。出会えますね。おー、エビか。まあ、なんかエビでも嬉しくなってくるな。よし、ノボリがいる。あー、久しぶりに見た魚。よし、ノボリ久しぶりに見た。全然いなかった。2時間ぐらいかかってるぞ、ここまで。これはどうなんだろう。ちょっと一人で身が重いけど。おほほほほ、いるねいるじゃねえか。浮き彫りかな。あー、なんかテンション上がる、久しぶりの魚に。うわい、浮き彫りプリプリに。でかいのがいっぱいいんじゃん。いや、泥やば。あ、ミシッピ、アニヒル。よいしょ。こういう泥のところ好きですね、ミシッピは。あとなんか足にこすって当たってるこれも。あ、これ絶対カメだ。これ絶対カメだ。俺の足の下にいるの。めっちゃ丸いもん。絶対カメだよ。ほら、やっぱり絶対カメだと思った。めっちゃ丸かったもん。はい、ミシシッピが3匹ですね。うわー、わかります、皆さんも。この下流に行ったらミシシッピが出てくる、この感じ。めっちゃ首かしげてるよ。
なにこれ、めっちゃ煽ってくる、この子めっちゃ煽ってくるやん。なんで首そんな斜めなの。初めて見た、こんなん。うわ、すげえ、なんなんみたいな顔で見てくるやん、お前。ま、ごめんな冬眠中、ごめんな。なんでそんな首斜めなん。なんでなんなんでなん。めっちゃ煽ってくるやん、めっちゃ煽ってくるやん。なんで。めっちゃ煽ってくる、怖い。はい、最初のところまで戻ってきました。で、今回からなんですけど、ちょっと、ゴミ拾いをして帰ろうと思っております。まあ、こうやって自然の中で楽しまさせていただいているものとして、自然をきれいにするっていうのはね、当然の役目っていうほど、まあそんな強くは言えないんですけど、はい、まあできるだけね、もうそんな全部とかは絶対無理なんで、拾えるだけ拾って帰ろうと思います。まあ、やらない善よりやる偽善っていう感じで、はい、今後とも、まあ、ただ途中で拾うとね、もう最後の方生物とかが採集できないんで、もうできる、できるだけその最後終わった時にこちらのゴミ袋を1杯分だけ拾って帰ろうと思います。とんでもないです。そうですね、まあまあしゃーないですけど、結構市街地流れてる川なんでね。まあ元々は魚取ってるんですけどついでに、はい、今回の最終の結果なんですけども、まずゴミ拾いの方ですね、ゴミ袋3つですね。はい、ゴミを拾うことができました。拾う途中でね、お姉さんに拾ってくれてありがとうなんていう言葉いただいたりして、もう嬉しいんだな、これ本当にいいことしてる感がすごいですねはい、まあそれとこっちですね。はい、今日のお持ち帰りはこの子ですね、ミシシッピ赤耳ガメの変色個体になります。かなりおとなしいんですよね、あまり噛み癖がなさそうな感じで、とてもいい子ちゃんですね。リュックの中でもすごくおとなしかったです。はい、この子をお持ち帰りしたいと思います。はい、こんな感じで以上で今回の動画終わりになります。滋賀県には三方よしという言葉がありまして、商売をする上では自分よし、相手よし、周りよしっていう感じでね、商売をするのがいいというふうに言われてるみたいなんですけども、こうやってね、ここで周りの環境の方もね、よくできたらっていうふうに思っています。はい、こんな感じで以上なんですけれども、もし面白ければチャンネル登録、高評価等をよろしくお願いします。今後の活動の励みにもなりますし、ぜひ、一助いただければと思いますので、よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。しゃー。